どうも皆さん。今回もオーバーロードの解説をやっていこうと思います。前回に引き続き最新刊で判明した情報の解説ということで、今回はそのナザリック編ですね。というわけでいつもの初注意ですが、今回の動画も最新刊のネタバレを含みます。ネタバレが苦手な人はこの時点でブラウザバックしてください。では、早速やっていきましょう。今回もよろしくお願いします。わしゃーい！まずは第6階層についてということで、以前からナザリックでは、トブの大森林で支配下に置いた様々な種族のうち、自給自足が可能な種族を集めて実験的に第6階層で生活させていました。今回はその中でも植物系の種族に焦点が当てられていましたね。と言っても、そこまで詳細が判明したわけではないので、簡単に流しで紹介します。ナザリックに移住してきた知性のある植物系の種族は、第6階層で畑や果樹園などで農作物を育てています。現在この農園ではザイトルクワへの一軒で引っ越してきたドライアードのピニスンが取り仕切っており、他の植物系の種族をうまいこと束ねているようです。また、以前第6階層の現状について語られた際には、何の変哲もないただの農作物しか作っていませんでしたが、最新刊では自分たちの能力で食材を変質させ、巨大な人参を作っていました。ただ、この巨大人参を作るには植物系モンスターの協力が必須であることに加えて、一本作るだけでも大量の養分を吸ってしまうため、土壌の栄養を回復させることができるマーレやアイテムのサポートが必要であり、現状の技術ではナザリック内でしか作ることができません。これも今のままでは大して使えませんが、将来的に魔法効果のある食材とか作れるようになったらすごいですね。そして、これらの農作物を作る際に、ゴッツアイテム、アースリカバーが使われていることが判明しました。アースリカバーとは、タッチミーが装備していた盾、と思われる武装のことです。アイテムの効果や等級が判明したのは15巻ですが、アインズがシャルティア戦の時に持ち出した木の棒状の課金アイテムに名前が登場しており、映画の資料にもタッチミーの盾と記載されているので、一応奇出のアイテムです。ただ、これはあくまで初期と設定が変わっていなければの話で、今回の15巻ではアースリカバーのことをスコップ、または鉛筆と記載していたことから、もしかしたら違うアイテムかもしれません。初期の設定を遵守して考えるのであれば、一応盾の形状はスコップの先端部分に似ているので、作中での記述はスコップのように地面に刺さっている様子の比喩表現である可能性が高いです。以上の点から、今回の動画でも引き続きタッチミーの盾として紹介します。で、最新刊で判明したアースリカバーの能力は、その名前の通り、地面に突き刺して大地の養分を回復させる手段として使われていました。アースリカバーはゴッズアイテムであるものの、データのリソースをほとんど副次効果に費やしているため、耐久力がバカみたいに高い代わりに、攻撃力が超低いというかなり尖った性能になっています。ただ、タッチミーはタンクとアタッカーを両方こなす超ゴリゴリの前衛色なのに、使っている盾が大地の養分を癒すだけの硬い盾というのにはいささか疑問が残ります。先ほど説明した能力もあくまでそういう用途で使われていたというだけなので、タッチミーが盾としての性能に耐久性以外求めていなかったということでなければ、戦闘向けの効果を秘めていてもおかしくないですね。以上がアースリカバーの能力です。第6階層についてはこれ以外にも、アルラウネロードを筆頭に14体のアルラウネがトブの大森林から移住していることや、ワーカーヘンデールヤーに無理やり連れてこられた奴隷エルフ3人についても語られました。まあ、仲良くやっているようでよかったですね。また、15巻でアウラが一時的に支配下に置いた魔獣であるアンキロールス・ロードも第6階層にいるとされています。簡単に紹介しましょう。アウラが捕まえたアンキロールス・ロードは、エイバーシャー大森林において、第10階15王の一中として数えられていた魔獣の一体です。レベルやクラスは判明していませんが、目算で30レベル強はあると思われます。外見は鱗が発達して変化した装甲と4本の腕が特徴的で、このうち2本には鋭く長いカギ爪がついており、尻尾の先端はハンマーみたいになっています。特殊な能力としては、匂いを消すフレグランスという魔法と、恐怖効果のある方向が挙げられますが、使える能力はこれだけで、基本的にはその肉体を使った戦闘が主となります。なので、アンキロールス自体は大森林内では強い方に分類されるものの、最強クラスというわけではありません。ただ、今回アウラが捕まえたのはロードに分類される上位種であり、大森林の支配者の一角を担っています。体長は通常種が2から3メートルなのに対して、ロードは4メートル以上、基礎ステータスもかなり高く、アウラの評価では昔のハムスケ以上、今のハムスケ未満の強さがあると評価されています。喋ることはできないですが、知性もそれなりに高いです。ちなみに、アウラはビーストテイマーなので、
本来魔獣を従える際にはテイムしているのですが、アンキロールススロードに対してはテイムを行っておらず、能力を用いない使役の実験のために第6階層に送られたとされています。以上が第6階層についてでした。というわけで、ここからは新たに登場した、もしくは情報の更新があったキャラクターを紹介していこうと思います。まずは料理長ことシホーツトキツですね。シホーツトキツは、ナザリック地下大墳墓の料理長及び食堂の守護を任されている領域守護者です。レベルは78。種族はオークの近親種であるオークスという亜人種で、クラスはコックやマスターシェフを中心に料理系のクラスを多く習得しています。創造種はおそらく山の間一つ。外見は料理人の格好をした二足歩行のイノシシで、腹部には新鮮な肉という入れ墨が彫られており、腰には巨大な肉切り包丁、背中には巨大な中華鍋を背負っています。性格はよく言えば熱い、悪く言えば鬱陶しい性格で、初登場時にはアンデッドなので食事は不要と伝えるアインズの発言を曲解しまくり、ならば目やにおいで見て楽しめる料理をと、自らの料理の腕を振るおうとしていました。能力についてはあまり判明していませんが、少なくともバフ系の料理が作れると思われます。ただ、現段階で判明しているクラス構成を見る限り、習得している料理系のクラスがそこまで高くないことに加えて、明らかに料理と関係のないバーサーカーやヒューリーといったクラスも習得していることから、自分のレベルの全てを料理系のクラスに特化させた生産職ではないと思われます。逆に言うと戦闘にある程度頼る性能でもあって、基礎ステータスはそれなりに高いです。おそらく料理長の創造種だと思われる天の間一つも、ナザリック地下墳墓攻略以前のアインズ・ウルゴーンの時は人手不足を解消するために家事職と戦闘職のハイブリッドだったので、多分この辺とシナジーがあるのかなと思いました。また、基本的に異様種しかいないナザリックにおいて、料理長は珍しい野人種です。一応人間種はダークエルフであるアウラヤマーレ、人間のオーレオールがいますが、野人種は今のところ料理長しか登場していません。そういった意味でもナザリックにおいてはかなり特殊な NPC ですね。そんな料理長のナザリック内での役割は、もちろん料理です。よく料理が提供される代表的な例だと、一般メイドの食事ですね。一般メイドの種族はホムンクルスであり、普通の人間よりも強いというメリットがあるのですが、種族的なデメリットとして食事量が増加してしまいます。これはアニメでの一般メイドたちの食事シーンを見ていただければわかる通り、一回の食事でめちゃくちゃ食べており、しかもおかわりもしています。これを毎食41人分も作っているので、領域守護者の中では結構働いています。この他にも、NPC から頼まれて料理を作っていたり、第6階層の移住者が作った食材のテイスティングなんかもしていますね。こんな感じで、15巻までの間で結構働いているのですが、実際に登場したのは初めてです。一応料理長は亜人種なんじゃないかとか、バフ系の料理が作れるとかは分かっていたものの、あまりにも断片的な情報だけ開示されていたかつ長期間放置されていたキャラクターであり、作中を通して副料理長の出番が圧倒的に多い状況でした。個人的には多分お蔵入りするのだろうと思っていたところで、今回15巻で登場したのでめちゃくちゃ驚きました。ついでに紹介すると、アニメ4期のプレプレプレアデスで活躍していたバーテンダーこと副料理長ですが、彼はクラブーという名前であることも判明しましたね。こういった作中で表立って活躍していないけど存在が確認されている NPC は結構います。例を挙げると、料理長と同じ創造種だとされるナザリックの家事長、第1から第3階層の領域守護者であるグラント、第7階層の溶岩の川の領域守護者であるグレン、この辺はマジで気になるので掘り下げが欲しいところですね。若干話が逸れましたが、以上が料理長、シホーツトキツについてでした。続いてマーレの能力について。再度おさらいすると、マーレはアウラと共にナザリックの第6階層守護者を任されている100レベルの NPC で、種族は人間種であるダークエルフ、クラスは進行形魔法職であるドルイドです。そのおどおどとした性格とは裏腹に、階層守護者の強さランキングはシャルティアに次ぐ2位と、非常に高性能な NPC なのですが、具体的に何がどう強いのかについては判明していませんでした。今回それが明らかになったわけですね。マーレの切り札は、習得しているディサイプル・オブ・ディザスターというクラスでいられるプチカタストロフです。その効果を一言で言ってしまえば、攻撃力において最強の魔法職であるワールド・ディザスターの切り札、グランド・カタストロフ、その劣化版です。劣化版とはいえその効果は絶大で、膨大な MP を消費する代わりにアインズの脅威魔法をしのぐ威力を叩き出します。具体的にどの程度 MP を消費するのかなどについては判明していませんが、本家のグランドカタストロフが最大 MP の 60% 消費なので、プチカタストロフも割合消費かつそれに近い量の MP は消費すると思われます。この能力の強みは、なんといってもその威力と範囲ですね。
やはり超異魔法をしのぐ火力を広範囲に発動できるのは魅力的であり、多少強い程度の召喚モンスターであれば一撃、もしくは瀕死にまで持っていける以上、魔法やスキルでモンスターを召喚して複数戦に持ち込む魔法色などには思いっきりぶっ刺さる能力です。この強みはパーティ同士の複数戦でも発揮されると思います。また、マーレは魔法攻撃も近接攻撃もこなせるドルイドなので、強化魔法による近接戦、通常攻撃魔法、回復魔法に加えて、一気にとどめを刺せる切り札があるのは強みと言えるでしょう。もちろん欠点もあります。前述した通り、MP の消費がバカになりません。それゆえに MP 管理は重要で、場合によってはアイテム等で MP を温存する必要があります。この辺は作中でもうまいことやっていましたね。もう一つが、やはりグランドカタストロフほどの火力はないことと、マーレ自身が魔法攻撃に特化しているわけではないので、同格との戦闘を想定した場合、プチカタストロフだけで決着する可能性は低いという点でしょうか。作中でも万歳石次戦では彼女のエインヘリアルは一撃で消滅させたものの、本体は殺すには至らず気絶させるという結果に終わりました。そうなると、脅威に感じた相手が逃げに徹したり、相手の能力次第ではそこから巻き返される可能性もあるので、相手を逃がさずに仕留められる算段であったり、自分の MP を消耗せずにプチカタストロフで仕留めきれる範囲まで相手の HP を削る戦闘技術が必要になってきます。こういった部分はプチカタストロフ以外の切り札にも共通して言えることですね。ちなみに、本家のグランドカタストロフがどれくらいすごいのかというと、火力特化のウルベルトがグランドカタストロフを使用した際には、ギミックで強化されたレイドボスの HP を大きく削りつつ、召喚された87レベルの火、水、風、土のプライマルエレメンタルと、90レベルのプライマルスターエレメンタルを一撃でほふっています。話を戻して、プチカタストロフ以外の能力だと、使用できる魔法もいくつか判明しました。まず最初に、第7異界魔法のフィニックスフレーム。これはドルイドが使用できる蘇生魔法で、MP の消費が非常に多い代わりに、死亡時の自動蘇生と HP の微弱回復、追加で MP を消費することで蘇生時に周囲に炎属性弱攻撃を出すことができます。能力的にはデケムが使用していたマーシー・オブ・ショレア・ロブスタに似ており、効果も蘇生系に分類されるので、ザ・ゴール・オブ・オール・ライフ・イズ・デスを回避することができます。作中ではこの魔法を使って万歳石次が使用したザ・ゴール・オブ・オール・ライフ・イズ・デスに対応していました。二つ目がエレメンタルフォームアース。おそらく第9異界魔法です。これもデケムが使用していた第8異界魔法、アスペクトオブエレメンタルに似た魔法で、推測になりますが、おそらく特定属性の精霊の耐性などを自身に付与する魔法だと思われます。今回マーレが使用したのはエレメンタルフォームアースで、土の精霊はタンク系の防御タイプの精霊であり、万歳石次が武器を使った近接戦を行うことを見越した上でこの魔法をチョイスしているので、多分前述した効果で間違いないと思います。魔法についてはこんな感じですね。続いて武装について、マーレの武装についてはメインで使っている武装というよりサブ武装について焦点が当てられていました。まず一つ目が、今回マーレが戦闘で使用していたドレスアーマー。表紙のマーレを見ていただければわかる通り、外見は超露出多めの HH アーマーです。こんな装備でまともに相手の攻撃を防げるのかという疑問が生まれますが、見た目に反して防御主体の装備であり、ブクブク茶釜がマーレに合わせて作った武装なので、マーレ自身の性能はそこまで落ちていません。ただ、デメリットとして仮面などの顔装備が付けれなくなっていることと、露出している部分は金属的な防御性能はなく、データクリスタルによる防御しか機能していないため、ここを突かれると少し弱いです。と言っても、これはあくまで一時的に装備したものであり、今回マーレが戦った万歳石次は近接戦闘がメインだったので、結果的にはこの装備変更が生きることになりました。二つ目が、高位の精霊を召喚できるアイテム。名称は不明です。このアイテムは、24時間に1回高位の精霊を召喚し、10分程度刺激できるアイテムです。このアイテムによる召喚を行う場合は、召喚したい精霊と同じ属性の魔法を事前に発動する必要があります。この性質上、召喚できる精霊自体は複数種いると思われます。ご覧の通り、強いかと聞かれればそこまで強くないというのが妥当な評価です。召喚するまでの手間についてはまあ良しとしても、そこまでやって24時間に1回だけ、しかも10分程度しか刺激できないのはかなり微妙です。にもかかわらずマーレがこのアイテムを使っているのは、単純に自身の創造主に与えられたアイテムだからですね。三つ目が、最上級アイテムのガチャ入れ。ややこしいですが、最上級はアイテムの等級としてはレガシーの下、ワールドアイテムを除いた場合は上から5番目の等級なので、そこまで強いアイテムではありません。その効果は先ほど紹介したアイテムに似ており、1日に4回、ランダムな精霊を召喚できるというものです。
召喚される精霊の種類は基本の4属性に加えて、それぞれの複合属性である、溶岩、吹雪、湿地、熱水、砂塵、花風などの精霊です。その強さは、基本4属性の精霊だと40レベル前半の上級精霊が召喚されれば1体、20レベル中盤の中級精霄だとランダムに1から3体、1桁レベル台の下級精霊だと3から6体召喚され、複合精霊の場合だと、50レベル前半の上級精霊、30レベル前半の中級精霊、10レベル前半の下級精霊、いずれも単体で召喚されます。一見使い道がありそうなアイテムに見えますが、ドルイド以外は使用できないことに加えて、前述した通り召喚される精霊はランダムであるため、任意の精霊を召喚することができません。おまけに強い精霊は召喚される確率が低く設定されており、上級精霊にもなるとシューティングスターを引けるレベルです。だからガチャ入れという名前なんですね。この超微妙なアイテムですが、もともとはアインズが持っていたアイテムであり、使えない自分が持っていてもしょうがないということでマーレに渡しました。番外石次戦ではこれをうまいこと使っており、ガチャ入れで召喚した精霊を、先ほど紹介した行為の精霊を召喚できるアイテムの発動コストとして利用していました。最後に木漏れ日のマント。こちらはサブ武装ではなく、普段マーレが身につけている葉っぱを集めたような外見のマントのことです。その効果は野外での隠密性能を高めるというもので、特に森林内で大きく効果を発揮します。代わりに屋内ではその効果が半減します。エルフツリーでできたエルフの国では存分にその効果を発揮しそうですが、残念ながらエルフツリーの内部は屋内判定になってしまうため、今回の作戦では装備しませんでした。それでも普段装備しているアイテムの能力が分かったのはめちゃくちゃ収穫ですね。以上がマーレの新たに判明した能力や武装についてでした。マーレについても階層守護者の中では出番が少ない方だったので、最新刊で活躍が見れて非常に良かったと思います。というわけで、最後に巻末で判明したアインズ・ウルゴーンメンバーを二人紹介して終わりにしましょう。まず一人目が、バリアブル・タリスマン。現在の種族は不明ですが、初期種族がセンチピストルム、クラスはタンク系の職業です。外見は重厚な鎧でわかりにくいですが、フードからはムカデの顔が覗いており、キャラクターシートには、鎧を脱ぐな、と書かれているので、おそらく鎧の下はがっつりムカデだと思われます。なんか恐怖光に似た要素を感じますね。装備品についてはご覧の通り、タンクにふさわしいガチガチの鎧と、両手にはガタイと不釣り合いなサイズの槍と盾を装備しています。具体的な能力は不明ですが、タンクなので防御寄りの性能になっているでしょう。ただ、彼の初期種族であるセンチピストルムは本来盗賊系に適性のある種族であり、本人のプレイヤースキル、クラス構築センスなどは共に低く、強さとしては2流以下という評価になっています。本人も今のビジュアルが気に入っているため、適性のある種族に変更するということもしませんでした。アインズ・ウルゴーンにはクラン時代から加入していたプレイヤーで、ナザリック地下墳墓攻略の際にも参加しています。当時のメンバーが27人なので、アインズ・ウルゴーン内ではそこそこフル株のプレイヤーですね。ただ、彼自身はそこまでユグドラシルに熱があったわけではなかったようで、ゲーマーではなく、あくまでリアルでの苦痛を和らげるための手段としてゲームをしていた一般プレイヤーだったようです。ユグドラシルを辞めたいまでも様々なゲームをやっているとかなんとか。ちなみに、ムカデはグロッキーな見た目の割に縁起物として知られています。夜回りという有名なホラーゲームをやったことがある人は知っているのではないでしょうか。理由はいろいろありますが、有名なものだと、ムカデは蛇を食べるから、であったり、足がいっぱいあるからお金を招く、前にしか進めないから勇猛である、といったもので、主に商人、家事職、武士の間では守り神的なポジションで扱われていました。今でも一部の神社ではムカデのお守りを売っていたりします。これとシナジーがあるのかは不明ですが、味方を守るために最前線に立つタンク職を、わざわざクラス適性のないムカデの種族を使って構築していたり、プレイヤーネームにお守りという意味を持つタリスマンが入っていることから、もしかしたら前述した内容をモチーフにしてユグドラシルをプレイしていたのかもしれませんね。以上がバリアブルタリスマンの紹介でした。二人目、四重天スザク。四重天スザクは、平安貴族のような赤の着物が特徴的な人物で、クラスは精神系マジックキャスターである陰陽師です。種族は判明していませんが、蛇の尻尾、虎の胴体、猿の頭という外見なので、おそらく縫えをモチーフにした種族だと思われます。クラスは前述した陰陽師ということで、魔法による幅広い対応能力を得意としています。ただ、役割としては魔法攻撃担当かつ PK 好きでもあるので、本人の戦闘能力はかなり高いと思われます。ポジション的にはアインズの火力性能よりバージョンといったところでしょうか。今のところ陰陽師について判明しているのは精神系マジックキャスターということだけなので、
具体的にどのような魔法を使うのかなどはわかりませんが、元ネタ的に同じく精神系である五行系列の魔法を使いそうな感じがするのと、あとは陰陽師といえば式神なので、それ関連の魔法が使えそうではありますね。そんな四重天スザクはアインズウールゴーン最年長のメンバーであり、リアルでは大学教授をやっています。ギルド結成時にはいなかったので、おそらくナザリック公約後に加入したと思われます。基本的に積極的な提案はせず、ギルドの方針には素直に従いますが、その反面 PK 好きというお茶目な一面もあります。これだけ聞くと年長者ゆえの落ち着きなのかと感じますが、本人曰くリアルでの起用や学生への媚びで疲れているからとのことです。ちなみに、オーバーロードの現実世界には義務教育が存在しません。学校に行ったことがないなんてケースはざるで、小学校を卒業できているだけ恵まれている方、中学校に行けるのは一部のエリートというレベルです。そんな世界なので、大学ともなれば一部の特権階級のみが通える高等教育機関であり、相手が学生といえども社会的な格差が存在しているのだと思います。おまけに、彼が勤めている大学の母体となる組織も社会を牛耳る巨大複合企業なので、そういったしがらみだらけの職場で相当疲れていたのでしょう。この辺もそのうち解説しようと思います。というわけで、本日の動画は以上です。皆さんお疲れ様でした。今回のエルフの王国編はナザリック外の活動がメインだったので、あまり掘り下げはないのかなぁと思っていたところ、結構いろいろ判明したので、設定中も満足する内容になっていたのかなぁと思います。ちなみに、知っている人は知っていると思いますが、毎回最新刊が刊行されるときは、クガネ先生が刊末で紹介するギルメンのアンケートをやっています。私は五大最悪が気になるということで、15巻の投票ではテンパランス、16巻は最初の9人の一人であるウィッシュ3に投票しました。皆さんが誰に投票したのか結構気になるので、投票した人はぜひコメント欄で教えてください。では、また次回会いましょう。それじゃあ皆さん、さいならー。